はい、どうもこんにちは、ギクカラーチャンネルのゼミタです。ということで今回はスバル新型レヴォーグのカスタマイズ機能をご紹介したいと思います。一応新型レヴォーグのオーナーさん向けに作った動画なんですが、カスタマイズの中身とか諸々の話は皆さん意外と参考になるかもしれません。特にスバル車は同じカスタマイズ機能があるでしょうし、今日紹介した内容はぜひ他のモデルにも活用してみてください。ということで早速見ていきましょう。はい、ということで今回はディーラーさんでできるカスタマイズ機能のご紹介をしたいなと思います。納車編の時にもカスタマイズしてくださいっていうことをディーラーさんで話していたんですけども、実はつい先日販売店に行ってそのカスタマイズ機能の設定をしていただきました。なので今回私がやったカスタマイズであったりとか、あとは費用かかったのか、それから時間はどれくらいかかったのかなどのご紹介をしながら、今回ディーラーカスタマイズを全部ご紹介していきたいなと思います。別動画でおそらくこのディスプレイの説明が上がってると思うんですけども、そっちでできるカスタマイズがいわゆるユーザーカスタマイズになります。で、例えば方向指示器ワンタッチ機能、これはワンタッチウィンカーになりますよね。なのでこれの設定ができたりとか、まあ、他にもいろいろありますので、それはぜひディスプレイの説明編でご確認いただければと思います。で、今回はディーラーカスタマイズなんですけども、まず私が施工してもらったカスタマイズの内容をお伝えします。で、一段を上げるとこんな感じになります。今画像を出しておきますね。で、実際にかかった費用なんですけども、今回ディーラーカスタマイズをお願いしてディーラーさんに払った金額は0円になります。ですから新型レヴォーグオーナーの皆さんは、まあ、お願いすればやってもらえるということになりますので、今日の動画を見て、あ、これとこれやりたいなと思ったら、ぜひねお近くの販売店にご連絡いただければなと思います。で、かかった時間なんですけども、今回3つやってもらってだいたい10分から15分程度でした。ですから本当に時間もかかりませんし、まあ、ディーラーさんの都合とかもあるでしょうし、もちろん予約はした方がいいんですけども、まあ、ぜひねやってほしいなと思います。ではここからはディーラーカスタマイズの説明を全てご紹介したいなと思います。今私も手元に表があるので、それを見ながら説明になるんですけども、まず一つ目の盗難警報装置、そして警報の監視開始時間の設定とありますが、これはドアをロックした時にレヴォーグの場合盗難警報装置が働くんですけども、その作動までの時間を0秒か30秒で選択できるということになっています。で、初期設定は30秒となっていますね。で、その下の次のランプの警報作動時点灯作動というのがあるんですけども、これは警報が作動した時に室内の照明類を点灯させるかどうかの設定になります。で、今回私はこれをオンにしました。クラクションであったりとか、こうハザードがチカチカしたりとかはおそらくこう警報が作動したらするんですけども、まあ、それと同時にルームランプも点灯したらより違和感に気づけるかなと思って、今回点灯ありにしていただきました。次にキー閉じ込み防止になります。例えばエンジンを切った状態で車内にこのリモコンキーが置いたままだとしますよね。その状態で内側からインロックをして、でドアを閉めてしまうと、で通常だとまあね、そのままロックされてしまってインロックなんてことになりかねないんですけども、まあ、それを防いでくれると。あとはエンジンがかかってる状態でこの内側のドアロックのボタンを押しても勝手にアンロックになると、これがキー閉じ込み防止機能になるんですけども、これが作動ありか作動なしか選択できるようになっています。そして次にドアミラーランプとあるんですけども、これは新型レヴォーグにウェルカムライティング機能が搭載されていますよね。例えば乗り込む時だったりとか降りる時にドアミラーのところに照明があってそれが光るんですけども、それの作動をどうするかっていうことを選択できるようになっています。で、通常時は作動ありになってますし、まあ、これは別に作動なしにする必要はないんじゃないかなと思います。で、あとハンドア対策機能も、まあ、もちろんオフにする必要はないんですけども、一応これも選択できるようになっていて、例えばドアがハンドアの状態で放置するっていうことがもしあったとします。ルームランプがドアの状態だとずっとつきっぱになりますよね。でもこれが20分以上経ったら自動的に消えてくれるっていうのがハンドア防止機能になるんですけども、それの作動の選択をできるということになっています。まあ、これオフにする必要はないですよね。そしてその下のオートライトに関しては、まあ、これは感度の調整が4段階でできるということになっています。で、標準時だと2になっていますね。で、その下のオートワイパーなんですけども、これ別に感度調整ではなくてワイパーのオートの位置にした時にどういう作動をするかということを選択できるようになっています。2つあって、まあ、もちろん1つは
オートワイパーですよね、雨滴の状況を感知して自動的にワイパーが作動すると。もう一つは通常の間欠作動に切り替えることもできます。なので一定の間隔でこうワイパーが作動するようにこのオートの位置でも設定できるということになっています。その下の発進時1回払拭機能とありますが、これもワイパーに関係した機能になります。オートの状態にしておくとエンジンをかけた瞬間にワイパーが一度作動するというのがこれ普通の制御になっています。なぜかっていうとオートにしていますよっていうことをこれで表してくれるんですよね。今回これも実はディーラーさんにお願いしました。作動なしにしてほしかったのでお願いしたんですけども、まあ、なぜか設定できなかったということで、もしかしたらこの新型レヴォーグにはこの項目がない可能性もあります。まあ、ちょっとね断言はできないんですけども、今回はどうやらできなかったそうです。はい、次にリバース連動リアワイパーとありますが、これは私解除していただきました。フロントワイパーが作動している時にリバースに入れると後ろのワイパーも連動して作動するというのが通常時のアクションなんですけども、これまあ個人差あると思いますが、ワイパー後ろ作動させて天気が晴れてくると跡が残りますよね。私これが嫌でリバース連動リアワイパーは基本的に解除するようにしてるんですけども、だって実際に後ろが見にくい時はもう自分でねワイパーを作動させるっていうのが、まあ、私のやり方なので、これは今回キャンセルにしました。でキー連動格納ドアミラーとありますが、これは展開タイミングが変更できるようになっています。で通常時の動きとしては、例えばドアハンドルを握ってドアロックを解除する、あとはリモコンキーで解除するとドアミラーが自動的に開きますよね。じゃなくて ACC をオンにした時、エンジンをかけた時にドアミラーが開く設定にできます。だから乗り込む時はまだ閉じた状態っていうことですね。だからこのどちらかを選択できるということになってるんですが、まあ、通常時はドアのアンロックに連動してドアミラーが展開するということになっています。でリバース連動チルトダウンドアミラーとありますが、これは項目が2つ選択できるようになっています。そもそもリバース連動チルトダウンっていうのはバックに入れた時にミラーが自動的に下を向いて白線であったりとかその下の状況を確認しやすくするっていう機能になってるんですよ。で機能としてはこれになるんですけども、バックに入れるとミラーが今ちょっと下を向きましたよね。これがリバース連動チルトダウンミラーになります。でこれを両方作動させるかどうかっていうことがまず一つ選択できますし、あとはラストの位置を保持できるかどうかっていうのもこれで作動ありか作動なしで選択できるようになっています。なのでリバースに入れた状態で下を向きますよね。この状態でミラーの角度を調整するとその状態を記憶してくれるという機能がこれラスト位置保持機能になります。はい、まだまだあるんでどんどん行きたいなと思います。次にアイドリングストップなんですけども、ウインカーを作動させている状態でアイドリングストップをするかしないかっていうのをこれ実は細かいですけども選択できるようになっています。で通常時は無効になっていますので、ウインカーが作動していてもアイドリングストップは働くようになっています。そして次にウェルカムライティングなんですけども、これさっきご紹介したミラーのところについてる足元照明、これが普通は光るようになってますよね。でこれの作動を選択できるっていうのがまず一つで、あとはその作動時間を選択できるというのが2つ目の項目になります。で10秒20秒30秒とあるんですが、通常時は30秒の設定になっています。で次のセレクトアンロックがちょっとややこしいんですけども、1回降りて紹介しますね。まずエンジンを切った状態で普通にドアをロックしますよね。ここで閉めますよね。その後にドアをアンロックするということで、もちろん運転席は開くんですけども、普通だと後ろも開きますよね。これがカスタマイズによってここのドアを握った時に運転席だけしか開かないという設定ができるようになっています。でまずこれが一つなのと、あとはこのリモコンキーですよね。これで開けた時にどこのドアが開くのかっていうのを個別に設定できるようになっています。で一つはこのスバルマークを押した時に運転席だけ開くっていうことがこれで設定可能になっています。あとはバックドアのボタンを押した時はバックドアしか開かないということで、セレクトアンロックはこの3つが設定できるようになっています。ではこのまま次の紹介をしたいんですけども、次はウィンドウリモート開閉機能になります。これ私は今回作動ありにしました。じゃあ作動の様子を一旦見ていただきたいなと思います。まずリモコンキーで解錠のスバルボタンを押しますよね。そうすると長押しですよ。このようにウィンドウが開きます。でさらにロックのボタンを長押しすると今度は自動的にパワーウィンドウが閉まってくれると
いうことになっています。これ今回作動ありにしました。通常時はこれ作動なしになっています。でなんでこれをありにしたかというと、まあ、この冬場の時期は別にいいんですけども、例えば夏場ですよね、車内がかなり暑くなったとします。その時にこのリモート開閉機能で窓を開けてやると車内の空気をこう循環させることができるので、暑さを少し和らげてくれると、こういうメリットがあるんですよね。皆さんもねこれ結構おすすめなので、ぜひカスタマイズされる際はこれ設定してほしいなと思います。あともう一つ外から見てほしい機能が一つあって、それがリモコンキーを操作した時のアンサーバックブザーの音量、これを7段階で調整できるようになっています。あとはミュートにもできるんですけども、今回私の場合はこれミュートにしました。なのでドアをロックした時は、でもちろんアンロックした時も音は鳴りませんし、これ何が便利かっていうと、例えば夜帰ってきた時にピピッピッって音が鳴ると思うんですよね、通常時だと。でもそれって結構うるさいですし、まあもちろん音量は7段階で調整できるので、一番小さい1にしておけばそこまでうるさくはないかもしれません。でも特に必要性を感じませんし、まあオフにできるならオフにしようかなということで、今回私はミュートにしました。はい、じゃあ車内に戻ってきたので次の紹介をしたいと思います。次はワイパー連動ヘッドランプと、これはワイパーがだいたい9回くらい作動するとヘッドライトが自動的につくっていうのが通常のプログラムになっています。でこれを作動させるかどうかっていうのを変更できるんですけども、まあ、今回私はこれあえて変更しませんでした。まあ、ワイパーを動かしている時っていうのは、まあ、雨が降っていたりだとか、まあ、もしかしたら霧なんかも出てるかもしれませんし、まあ、オートなのでつけ忘れはないと思うんですけども、自動的にやっぱりついてくれてるっていうのは安心感がありますよね。特に輸入車だったら実はこういう機能って当たり前についてますし、国内でも今どんどんついてるモデルが増えてますので、まあ、これはねあえて解除する必要はないかなと思います。でその下のエマージェンシーストップシグナルとありますが、まあ、簡単に言ってしまうと急ブレーキを踏んだ時にリアの制動灯がピカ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 点滅してくれるっていうのが、これエマージェンシーストップシグナルになります。でこれの作動ありかなしかを選択できるようになっていて、通常時はもちろん作動ありになっています。そしてその下のアダプティブドライビングビームとありますが、機能の説明を簡単にしておくと、前走車とか対向車がいるところだけを避けてハイビームを可変照射してくれるという優れたハイビームアシスト機能になります。これも作動ありかなしか選択できるんですけども、これもあえて解除する必要はないかなと思います。本当にねすごく優秀な機能ですし、実際に私も使ってみてすごくいいなと思ったので、まあ、これはねあまり解除されない方がいいかなとは思います。さあいよいよもう終盤に近づいてきましたが、オートディマーキャンセルというのがちょっとまあ分かりづらいかなと思います。これどういうことかっていうと、通常の場合だとメーターとかディスプレイっていうのはスモールライト、そしてヘッドライトをつけた時点で現行するようになっています。ですがこういう日中の時ってメーターとかディスプレイが現行したら見にくくなるじゃないですか。それをキャンセルしようっていうのがオートディマーキャンセルという機能になるんですが、それをキャンセルするっていうのがこのディーラーカスタマイズの内容になっています。まあ、あとはこの光の感度を調整するっていうことができますし、それは5段階で調整できるようになっています。そしてラストになりますが、パワーリアゲート開閉機能とあります。これはグレード別設定というか GT にはおそらくないんですけども、リモコンキーのバックドアのボタンを押すと通常はテールゲートが自動的に開閉しますよね。その動作を作動ありにするかなしにするかっていうのを選択できるようになっています。ポケットとかカバンに入れといたら誤作動っていうのもしかしたらあるかもしれませんし、そういうのを作動なしにしておくと防げますから、まあ、これはお好みで選択されてもいいかなとは思います。はい、ということで以上がディーラーカスタマイズの全てになります。なので項目で言うと20個ありましたよね。その中でもう一回おさらいしておくと、私が設定したのは盗難警報装置のランプの点灯、これを作動ありにしました。そしてリバース連動リアワイパー、これを解除して、さらにウィンドウリモート開閉機能、これを作動ありにしています。あとはキーレスアクセス、電波式リモコンドアロック、これのアンサーバックブザーの音量をミュートにしました。なので私が設定した項目としては4項目になります。ですが実際にこの20項目見て、あ、これはやってもいいかなって思うのが他にもありましたよね。なのでオーナーさんはねぜひお好みで選択してほしいなと思います。実際に変更されたら嬉しい機能っていうのもいくつかありましたし、まあ、せっかくね新型レボーグを買ったらやってもいいんじゃないかなと思います。
というわけで、スバル新型レヴォーグカスタマイズ機能編はこれで以上となります。気になった方はぜひお近くのディーラーで見積もり試乗などされてみてはいかがでしょうか。はい、この動画がいいねと思った方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。気になるあの車は果たして買いなのか。それでは次回の動画でお会いしましょう。それじゃあまた。